食べれないよ。次は代々木。お出口は左側。代々木です。この電車は渋谷品。もしかして新宿過ぎちゃった？ええ。どうしよう。まもなくドアが閉まります。危険ですので書き込み。待って、降ります、降ります。あの子これ落としていっちゃったよ。